はい、こんにちは、ライムです。はい、ということで今回は全人類待望の最強の魔石構成2023ドゥームズデイライディーンを入れた新魔石構成を発表。はい、ということでですね、リクエストをすごくいただいておりました。これなんたらドゥームズデイとかね、ライディーンとかの攻略動画よりもこの新しい魔石構成の動画を出してくれっていうね、声をすごくいただいてました。はい、ということで結構早めだね。僕にしてはだいぶ早めに出したんじゃないかなと思うんですけど、FF16 やりたい気持ちとか、めちゃめちゃ眠い目こすってとか、まあ、もろもろですね、を、まあ、考えたよ。もろもろ頑張って考えましたよ、これ。はい。ということで、まあ、改めてですね、概要からお話していくと、まずこの動画一体何なのっていうと、クリスタルダンジョンの、ね、エデンか、クリスタルダンジョンエデンの上の難易度として、新しくね、ドゥームズデイとライディーンが追加されて、まあ、早くもね、まあ、新しい魔石構成が必要になったということなんです。で、今回もですね、個人的に考える最強の魔石構成とは何度やというものを紹介していこうかなと思います。ちなみにですけど、魔石のドゥームズデイとの魔石効果、まあ、公式サイトにも載ってはいるんですけど、ちょっと分かりにくかったりして勘違いしている方もいるので、ちらっと見ていくとですね、これ、はい、こういう魔石効果になってて、魔石効果、なんちゃらなんちゃら界の極印の属性が弱点となる崩壊ドゥームズデイ戦で当たるダメージを増加する、まあ、これは今までと同じですね。特定のこの持っているこの極印の効果、はい、これが弱点となるドゥームズデイ戦において、まあ、よだめがアップするよということ。それから味方の残り HP の割合が低いほどダメージアップ。これも皆さんね、以前から装備してる方いたと思うんですけど、アベンジパワーだね、いわゆるアベンジパワーっていう、魔石スキルが今回つきました。初めて、この手のね、結構強めの魔石については初めてついたということ。で、あともう一つ今回ついてます、総魔石ステータスの防衛力&魔防特大アップ、かつ&精神が中ダウンするがダメージアップっていう効果内容で、この内容を見てちょっと勘違いしてしまう方ね、これ精神下がっちゃうじゃんみたいな、キャラの精神下がっちゃうじゃんみたいな、勘違いしてる方は何名かっていうか、僕がチラッと見ただけでも何人かいたんですけど、これキャラのステータスじゃないのでね、ちゃんとこれ文面読んで、総魔石ステータスのって書いてあるから、総魔石ステータスってどこっていうと、これここね、この上の部分書いてあるよね、総魔石ステータスで、ここを見ると精神1066って書いてあるよね。で、ここからの分を差し引きされるってこと、そういう意味なんだよ。そこは皆さんね、勘違いしないでほしい。別にキャラからさっぴかれるわけではないので、ここから加算される分がさっぴかれるっていうだけの話なので、まあ大した内容じゃないよと、別に劇的に変わるわけじゃないので、でちょっと精神気になる方は、まあ、他の魔石、自由枠のところでマインドアップ積むとかね、まあ、あるいは戦闘中に、まあ、多く、精神を漏れるようなバフをつけるとか、まあ、そういったところで対策はできるので、まあ、全然その、まあ、気にするほどの効果内容じゃないよということ。ただまあ本当にドゥームズデイに関してはこれ代わりにダメージがアップしてくれる、こっちの方が重要だね、むしろね、はい、ダメージアップかつ、アベンジパワーがついているということで、まあ、今までになく、とてつもなく強い魔石と思っていいでしょうっていう効果内容なんだよね。はい、なんです。これがドゥームズデイ、これ注意点ね。はい、でその上でちょっと概要をお話ししていくと、この動画のライム的最強の魔石構成とはということになってくるんですが、こちらについてはあくまでユーザーの価値観によって求める最強って違うと思うので、例えば超攻撃重視にしたい、ハイスコアチャレンジとかでも、まあ、他のユーザーよりもできるだけ火力が出せるようにしたい人なのか、いやそんなタイムアタックよりもちょっと変な立ち回りしても生き残れるような
手堅い、まあ、守りに徹した魔石構成がいいよっていうタイプの人もいると思うんだよね。なのでまあちょっと僕と食い違う価値観を持った人も当然出てくると思うんですよ。いやこっち入れた方が火力高くなるっしょ、いやこっち入れた方が硬くなるっしょみたいな人いると思うんだけど、僕の思ってる最強っていうのは汎用性だと思ってるんだよね。最強って結局どこ行っても使えるみたいな、とりあえずまあこの魔石構成ならもう上の難度からどこのダンジョンでもとりあえずこれでいい、いっかみたいな、これでいいっしょみたいな、間違いないっしょみたいな組み合わせだと思っているので、あの別に僕の魔石構成一番火力出るとかっていうわけでは全くないので、火力を求める人は僕の、魔石構成を真似せずですね、まあ、自身の、信じた、火力構成にすればいいだけの話と思ってください。はい、で、まあ、今回ルームズデートライディーン追加のおかげですね、ちょっとややこしくなった感じはするんですが、まあ、どんなパーティーにおいてもですね、使い増しとか固定可能な魔石もあったりするんで、まあ、やっぱり、単純に考えるとあらゆる敵に対応できる万能型が最強っていうことだと思うので、個人的には、はい。で一応魔石構成のコツね、僕と全く同じにする必要はないので、一から自分で考えたいともいると思うので、そういった方のためにコツとしてアドバイスしておくとですね、必須なものからまず考えていく、自由枠、自由継承枠をね、で残り余った分で消去法で考えるとみたいな、感じが多分一番うまくいくと思うので、あくまでまあ今回の、動画は一例と捉えてですね、皆さんもあの自由な発想で、マサキ組んでみるといいんじゃないかなと思います。はい、ということで、まあ、早速、見ていこうかなと思うんですが、でまあ一つね、見ていく前に申し訳ないんですけど、ドゥームズデイ僕さっきやったんだよね。とりあえず魔石動画やる上で1回ぐらいはクリアしておかないとなと思って、重い腰を上げてさっき1回クリアしてきて、とりあえず魔法の方のドゥームズデイだけとりあえずやってきて、物理の方のドゥームズデイまだやってないんで、触ってないので、とりあえず、負けドゥームズデイで物理のドゥームズデイのお話するからね、これ皆さんの脳内変換でやってね、この画面に出してる魔石構成で考えてね、あくまでこれ絵面だけだと思ってくれれば OK、はい、で物理の魔石構成考えました。多分まあこれが一番無難なのかなみたいな構成で、まずメイン魔石ドゥームズデイね、でこれドゥームズデイの継承枠クイックアクションとヒーローアップ入ってるんだけど、これはフェイタルダメージ2つって脳内イメージしてね、みんなは。これフェイタルダメージ2つだから。そうだから、これ。フェイタルダメージ2つ装備してるドゥームズデイ。まあ、フェイタルダメージは、まあ大事だよね。クリダメアップだからね。まあ、トニフを火力出すためにはこれが必須と。もう、物理編成に関しては、クリティカルが前提みたいなところがあるんで、ってなると、フェイタルダメージも当然ながらね、つけたらつけた分、まあ、つけたんですけど、まあ、3個で十分なんだけど、3個は、まあ、つけた方がいいよねということで、まずここでドゥーム時代2つ装備してる。でサブ魔石はねもう完全にこのまんまだね。はい、まず、後継エデンです。はい、まあ、これ今までと変わらずだね。後継エデンアンチアタックとアンジマチック装備させて、でエデン自身もオールアンチ持ってるんで、まあ、カチカチ構成だね。まあ、エデン入れとけばめちゃめちゃ硬くなるよということで、あと後継バハムート回で、こちらバハムート回に関してはライズパワーついてるんだよね。味方の残り HP の割合が高いほどダメージアップ、まあ、これが非常に星5魔石のマディーンからずっと、あれもっと前からだっけ、いたっけ、マディーンの前もなんかいた気がするな、忘れちったな、なんかいた気がするけど、まあ、ずっと前からやっぱり魔石といえばやっぱライズパワーですね。はい、でフィジカルアップ2つつけてます。まあこれも変わらずだね。あと後継ギルガメッシュつけてます。こちらもですねライズパワーが、ついているので、はい、2つ、まあ、これまた基本中の基本かなと思っているので、まあ、ギルガメッシュ入れて、でフェイタルダメージとあと炎なんとか、今回炎の構成なんで炎ファイヤー18ということにしておりますが、例えば氷だったらここは炎ブリザード18ということになってきます。で今回新たに追加された後継ライディーンです。でライディーンの効果が単純に総魔石ステータスアップになってて、まあ今までのオーディン魔石
の完全上位互換だと思っていただければ、単純にオーディン魔石からちょっとステータス上がったよみたいな、形になるんで、ここはもうそのまんまオーディンと切り替えでいいと思います。もう今後オーディン使うことはないでしょう。もう本当に例えば、ミッションとかで、まあ、純白オーディンやらなきゃいけないみたいな時ぐらいに付け替えるぐらいで、もうずっと基本ここはもう今までのオーディン生まれ変わったんだっていう、まあ、原作でもそうだよね。オーディンがなんか FF6 で進化してる ID になるんだよね、確かね。はい、そんな感じなので、まあ、ここはこんな感じでいいでしょう。はい、であと、まあ、一応こんな感じの構成なんだけど、もちろんさっき言った通り必ずしもこれじゃないといけないっていうわけでは全くないし、ちょっと悩んだのがエデン抜いてバハムート霊式にするかどうか。多分ね、悩む人はエデンかバハムート霊式どっちにしようかなみたいなとこだと思うんだよね。エデンのあのオールアンチか、ステータスアップどっちがいいんだろうみたいなところだと思うんで、単純にちょっとでも火力が欲しい人はエデンの枠をバハムート霊式にして、守りちょっと火ダメがきついから自己死するとかすごく怖いからって人はバハムート霊式抜いてエデンの方が無難だと思う。はい、そんな感じかな。ただ、この構成だとですね、バハムート霊式とかあとオーディン、純白オーディン挑むときにあの魔石ちょっと付け替えないといけないっていうことがあったりするので、まあ配信者でもない限りはまたね、なんかバハムート霊式ミッション以外で挑むことないと思うから、そんなに、まあ、苦労はしないと思うんだけど、まあ、魔石構成がどうしてもね増えちゃったので、まあ、これは仕方がないことなのかなというところ。まあ、バフムート界とギルガメッシュも外せないからね、ライズパワーは絶対あった方がいいと。はい、そんな感じだね。とりあえずこれが物理編成ということになりました。まあ、そんなに変わってないと思う。うん、はい、ということで、お次魔法の編成ちょっと見ていこうかなと。ということでこちら魔法編成ということになりますが、まあ、ドゥームズデイのところだけ見ると何も変わり映えしてないんだけど、これ魔石構成ね。はい、今度は合ってる、このクイックアクションとヒールアップをつけたドゥームズデイ、これ合ってる、これは合ってる。まあ、自由継承枠の時は正直どれでもいいんだけどさ。はい、で、こちらだね、サブ魔石こんな感じ。まず負けエデン、まあ、これ一緒です、全く一緒、物理と一緒でアンチマジックアンチアタック装備していると。あと負けギルガメッシュ、こちらがちょっとあの物理と違うところで、こっちはフェイタルダメージ乗せても意味がないので、まあエンファイアにしてますけど、うん、まあ、正直別に1個でも全然いいんだけど、ね、まあまあまあ本当にほんの少しでも火力を上げたいからっていう意味でエンファイア、2つ装備させてます。でバハムート海がフィジカルアップ2つ、まあ、これも昔から変わらずですね、まあ、やっぱ安定度から言っても、で魔法キャラの方が HP 少なめっていうこともあって、こっちはしっかり HP 持っていきたいので。あと今回追加されたライディーンにマジックアップ2つつけました。うん、これはあのバハムート霊式外した分のステータスアップの効果が減ってるっていうのもありますかね。うん、なのでマジックアップ20つけてですね、まあ、あの相馬石ステータス、まあ、20で30か 30% 分ということになるので、まあうん、ちょっとでも魔力を上げたい、火力を上げたいっていう意味でつけてますね。うん、でここ変えるとすれば、このライディーンの、このマジックアップを白魔法編成の場合あるよね、生属性弱点のダンジョンに挑むとき、その場合だとマジックアップよりも、まあ、マインドアップ欲しいなと、精神上げたいなって場面あると思うんで、このライディーンの枠をちょっとマインドアップに一つ変えてみたりとかね、まあ、もちろん召喚師とか入れる場合もあると思うんで、まあ、そこで調整するとかっていうこともいいんじゃないかというところですかね。はい、まあ、そんな感じかな。まあ、そんなに変わってはないと思うし、一応自由継承枠こういうね、あのギルガメッシュにエンファイアだったりバハムード海にフィジカルアップとかこういう風にしてるけど、別にどれでもいいので、別にエレンにフィジカルアップでもいいし、この辺は結局皆さんのね、あの手持ち次第。ただ頻繁に自由継承枠を変えるようなところはなるべく簡単なところの方がいいので、ね、それこそドゥームズデイになんかマジックアップ22つつけるよりかは、
簡単に付け替えとかね、入れ替えができるギルガメッシュ、バハムとかライディンあたりでやってしまった方が、まあ、いいのかなと、取り回しがしやすいのかなというところで、まあ、こういう風にしてます。まあ、この下のギルガメッシュ、バハムとライディンぐらいだったら全然ね、あのオート編成組めると思う、余裕で、はい、って感じです。とりあえず今後はこんな感じのマスキ構成でやるつもりではいるんですけど、まあ、ちょっとまだ何とも言えない。でも大体これかな、固定になってくるかな。なんかそんなに劇的には変わらないと思うんで、変えるとすればさっき言った通りエデンを、バハムート、霊式にしたりとかそういったとこぐらいだと思うので、で変えるとしてはどちらかというと魔法よりも物理の方になってくるのかな。うん、で物理の方にはねパワーアップまだ入れてなかったんで、あの本当攻撃的な編成にしたいのであればヒールアップとか抜いてパワーアップ入れたりとか、まあそういったことすればもう多少なりともね、火力が上がったりするのかみたいなところもあったりするんですけど、まあ僕はどちらかっていうと安定性重視なんで、まあ、パワーアップ1個よりはヒールアップ積みたい派ですかね。はい、なんか途中で自己死とかしてあの動画の撮り直しとかするのすごくだるいんですよっていう理由なのでバハムート、バハムート霊式よりもエデンを優先したっていう感じ。はい、まあ、そんな感じなんで、まあ、これあくまで一例と捉えてですね、皆さんも、自分の好きな自分の理想とするマセキ構成ぜひ組んでみてください。といったところで今回動画はここまでで終わりたいと思います。参考だった面白かったぜって方はぜひチャンネル登録、そしてメンバーシップ登録もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。